ビリビリくるね。いいね、この二人の激突は。おのれ。大丈夫かトランクス。はい、お前は離れていろ。まだこれほどの相手がいようとは。貴様のような奴をぶち壊すことこそ俺の喜びよ。こいつは面白くなってきやがった。海洋拳。トランクス、しっかり。それにしてもすごい気だ。悟空さんたち大丈夫かしら。もっともっと高まれ、上がれ上がれ。最高を超えた最強のエネルギーだ。ファイナルゲローども、俺の手で葬られる栄養野郎。まさかあれは。はじけてなされ。
りやがった。なんてでかさなんだ。力を使いすぎたか。化け物め。最高だよサイヤ人。こんなすごい戦いを僕は待ってたんだ。もっとだ、もっとぶつかれ。監獄惑星で暴れ続けるカンバー。その時ついにフィューが覚醒。次回スーパードラゴンボールヒーローズ激高スーパーフィュー登場。絶対見てくれよな。